海外に興味があっても旅行ならまだしも暮らすとなるとなかなかイメージしづらい気がします。他ならぬ私自身がそうでした。ほんの数年前まで自分がフィリピンで一人暮らしをするなんて1ミリも想像していませんでした。こんにちは、ダイヤル11のちえです。今回は海外での生活に興味がある方に向けて、フィリピンの地方都市で一人暮らしをしたらどれくらいお金がかかるのか、一つの事例として私の1ヶ月の生活費をご紹介したいと思います。まず私の生活の前提条件はこちら。居住場所はフィリピンの地方都市ドゥマゲテ。賃貸アパートで一人暮らし。仕事は日本企業との完全リモートワーク。その他私の個人的な特徴として、下戸で非喫煙者。基本的に夕食は食べず1日2食、時々1食。自炊も外食もデリバリーも利用。リモートワークでカフェ利用率が高い。特に節約を心がけてはいないという感じです。あとは物欲はあんまりない方かなと自分では思っています。今回は2021年12月の生活費を1日ずつ出費を追っていく形でご紹介します。私が日々どんな生活を送っているかもなんとなく伝わる内容になっていますので、今後海外生活、特にフィリピンでの生活を検討されている方に一つの参考情報になれば幸いです。ちなみにあまりきちっとは生活していませんのでご容赦ください。それではスタート。朝食なし、昼食自炊カレー、日本の実家から送ってもらったバーモントカレーを使いました。この日は出費なし。朝食お茶漬け、韓国の彼氏から送ってもらったお茶漬けの素を使いました。こんな感じで日本や韓国から送ってもらった食品にかなり助けられて生活しています。昼食お友達とスペイン料理レストランシ・セニョールでランチ会、サラダ、パスタ、ケーキ、コーヒーをいただきました。この日の出費は交際費430ペソ。朝食なし、昼食は牛肉と野菜のオイスターソース炒め、ポテトサラダ、リンゴ、ローカルマーケットで買い物247ペソ。野菜と果物は基本的にローカルマーケットで買っています。理由はスーパーより安くて新鮮だから。個人的に一番嬉しいのはマンゴーが日本とは比べ物にならないくらい安いこと。夏真っ盛りになるとさらにどんどん安くなります。朝食なし、昼食はトムエントムズコーヒーでカフェラテとショコプレッツェル305ペソ。この日は夕食もいただきました。日本食バーひまわりで麦茶、マグロの刺身、チキン照り焼き丼合計330ペソ。朝食はスクランブルエッグ、ポテトサラダ、リンゴ。昼食牛肉と夏野菜の丼。2日前のこのメニューとほぼ同じです。この日の出費はなし。朝食ブレッドワースベーカリーカフェで抹茶ラテとフォカッチャ194ペソ。昼食お茶漬けとポテトサラダ。忙しかったり面倒だったりするとこういう感じになります。スーパーでごま油と砂糖とお菓子を購入157ペソ。まとめ買いはあまりせず、ないなって思った時に都度買ってます。朝食なし、昼食オムライスとサラダを自炊。この日は出費なし。朝食セブンに行った時に買っておいたお餅を焼いて食べました。出まげてでは日本の切り餅は私は見かけたことがありません。昼食ホイコーローとリンゴ。午後にカフェハッシュタグでカフェラテを注文139ペソ。朝食スターバックスで4チーズフラットブレッド、グレーズドーナツ、カフェラテ全部で320ペソ。昼食日本焼肉レストラン白山でマンゴーシェイク、ネギ塩タン、担々麺全部で714ペソ。この日は洗濯物をランドリーサービスに出しました。洗剤代、乾燥、折りたたみサービス込みで220ペソ。普段は自分で洗濯しているんですが、この時はあまりにも雨天続きだったのでランドリーサービスを利用しました。朝食お友達からいただいたカレーとご近所さんからいただいた餃子。こうやってお裾分けをいただくことも結構あります。本当にありがたいです。昼食牛玉うどん。この日は出費なし。早朝からお友達と釣りに行きました。朝食はお弁当で作っておいた卵焼きとおにぎり。サリサリストアでお水とコーヒー40ペソ。この日の釣りの様子も後日別の動画でご紹介します。なんとタチウオが釣れたので、お昼はタチウオをさばいて塩焼きにしていただきました。朝食カフェハッシュタグでブラウニーとカフェラテ178ペソ。昼食フィリピン料理レストランサンズリバルの BLT サンドをデリバリー305ペソ。朝食ケータウンコーヒーショップでブルーベリーマフィンとカフェラテ220ペソ。昼食ベトナム料理レストランミスターサイゴンでベトナム茶、生春巻き、レモングラスチキン297ペソ。朝食韓国から送ってもらった冷麺。トゥンジ冷麺というインスタント製品でフィリピンでもよく売られています。美味しくておすすめです。昼食ご近所さんからいただいたサンマを塩焼きにしたものとご飯、マンゴー。サンマはフィリピンの大手スーパーロビンソンマーケットの冷凍コーナーで日本からの輸入品が売られています。フライパンでもふっくら焼けます。油が乗ってて最高に美味しいです。この日は台風が迫っていたため、数日引き込まれるよう食材を多めに買い足しました。韓国焼肉レストランパールで牛こま肉と豚こま肉を1キロずつ購入。ここは好きな量を好みのサイズで買えるので非常に助かっています。さらに韓国料理レストランフィッシュ153で豆腐、お菓子、インスタント麺など韓国食材を購入。豆腐はローカルマーケットでも安く手に入るんです
ですが、私はこちらの豆腐の味と食感が好きでこちらを買っています。他にも味噌、みりん、料理酒など日本のものが手に入らないときは味が近い韓国食材にかなり助けられています。出曲げでは日本食材より韓国食材の方が手に入りやすいです。さらにローカルマーケットで野菜とマンゴーを購入。買い足した食材は全部で1764ペソ。悲しいことに実はこの2日後に来た台風で丸2日以上停電してしまい、この日買ったお肉をはじめとする生物はほとんどダメになってしまいました。台風の前は生物を買いだめしてはいけないという教訓を得ました。朝食、昨日買った韓国のお菓子ジョリポンとリンゴ。ジョリポンは日本の麦麦に似ていて牛乳と一緒に食べても美味しいです。昼食、豚バラ大根とご飯。この日の出費はなし。朝食なし。昼食、牛肉のガーリックバター炒め、芋きんとん、ご飯。この日の出費はなし。この日の夜に台風が襲来し、以降丸2日間停電になりました。朝食なし。電気を求めて外出。自家発電で営業していたギャビーズビストロで昼食にバナナスムージーとベーコンバーガーをいただきました。305ペソ。さらに携帯の通信も通じなくなってしまったため、ネットを求めてモールに行きましたが、残念ながらモールでもネット不通。停電がまだまだ続くことを予想して、インスタント麺やお菓子など乾き物を購入。867ペソ。ティッシュなどの日用品も購入しました。327ペソ。電気とネットを求めて早朝からカフェハッシュタグへ。こちらも自家発電があるので非常に助かります。朝食、カフェラテ、キンパ、フレンチフライ407ペソ。午後になっても自宅の停電が治らず、同じく自家発電のある焼肉レストラン白山へ移動。オーナーさんのご厚意で電気とネットを使わせてもらい、長時間作業させてもらいました。本当に助かりました。昼食、マンゴーシェイク、ネギ塩タン、担々麺714ペソ。どのメニューも美味しいんですが、ネギ塩タンと担々麺が好きすぎてつい毎回オーダーしてしまいます。夜になっても停電が治らず、この日はお友達のお家に泊めてもらいました。自宅に戻ると停電が治っていました。朝食なし。昼食、中華レストランシャオバーから春巻きとチャーハンをデリバリー。224ペソ。フィリピンの人気チェーンレストランパンケーキハウスが出曲げに初オープンしたということで朝食を食べに行きました。パンケーキ、ベーコン、コーヒーで合計472ペソ。昼食はフィリピン料理レストラン上手チキンから鶏もも肉の串焼き、ご飯、キニラウをデリバリー。384ペソ。こちらのキニラウは生のマグロと生野菜のマリネで日本人にも人気。私も大好きなお料理です。朝食なし。まだ電気が不安定で自炊が厳しいため、昼食はまた中華レストランシャオバーから水餃子とあんまんをオーダー。268ペソ。この日から少しずつ自炊を再開。朝食、卵かけご飯。昼食、韓国から送ってもらった無印良品のレトルトバターチキンカレー。スーパーで日用品56ペソ、食品203ペソを購入。バイクに100ペソ分のガソリンを補給。私の普段の移動手段は基本的にバイクか徒歩です。そしてこの日は滞在ビザの延長手続きも行いました。2ヶ月分で1830ペソ。朝食、お茶漬け。昼食、インスタントの札幌味噌ラーメンとまたまたご近所さんからいただいた餃子とお漬物。おやつにチャチャゴーの黒糖タピオカミルクティー140ペソ。そしてまたまたスーパーで買い物。クリスマスイブにちょっと贅沢しようと思い、サンマやサーモン、ブドウなどを購入しました。1535ペソ。朝食、ご近所さんからいただいた納豆も混ぜた卵かけご飯。昼食、サンマの塩焼き、サーモンのカルパッチョ、リンゴケーキ、ブドウ。私なりの贅沢クリスマスイブランチです。この日 ATM で現金4万ペソを下ろしました。2回に分けて下ろした手数料合計で500ペソ。朝食、昨日のリンゴケーキの残り。昼食、スクランブルエッグ、そうめん、ぶどう。スーパーで生理用品を購入。150ペソ。朝食、トムエントムズコーヒーでカフェラテとチョコプレッツェル。305ペソ。我ながらどのお店に行っても毎回同じメニューばっかり頼んでますね。昼食、豚肉と白菜のお鍋。午後にカフェハッシュタグで抹茶ラテ。139ペソ。朝食、リンゴケーキの残り。昼食、肉豆腐。昨日の鍋の残りスープで卵雑炊、ぶどう。この日の出費はなし。朝食、ブレッドワースベーカリーカフェで抹茶ラテとホッカッチャ194ペソ。昼食はカフェハッシュタグでカフェラテとフレンチフライ238ペソ。朝食、お茶漬け。昼食、サラダとシチュー。このシチューのルーも日本から送ってもらったものです。この日は家賃の支払い日でした。私のアパートは小さめの 2LDK で家賃1万1000ペソ。大家さんに直接現金でお渡しします。私のお部屋の詳細は引っ越しの時の動画で紹介していますので、興味のある方はぜひそちらもご覧ください。朝食、スターバックスのチョコレートクレープケーキとカフェラテをデリバリー。470ペソ。昼食、豆腐ステーキ、豚肉と白菜のオイスターソース炒め。朝食、インスタント味噌ラーメン。昼食、焼肉レストラン白山からマグロとサーモンの刺身、ソースカツ丼、さらにファミリーサイズの抹茶アイスをデリバリー。834ペソ。大晦日のちょっとした贅沢です。
さらに後日支払いを行った出費が以下の通りです。水道費261ペソ、電気代692ペソ。私のアパートでは水道代は水道局、電気代は電力会社に直接支払いに行きます。大家さんが住民全員分を取りまとめて支払ってくれるアパートもあります。飲料水代50ペソ。飲料水は水道水をろ過したお水のボトルを購入しています。1ボトル約20リットル、配達料込みで25ペソ。だいたい1月に2本くらい使っています。スマホ SIM の通信費、私はグローブという会社の299ペソ、30日間 2GB のプランを使っています。自宅のインターネット代、私はスカイケーブル社の1499ペソ、速度 25Mbps、データ容量無制限のプランを使っています。以上、1ヶ月分の全出費が出揃いました。厳密な出費としては他にも例えば保険代や各種サブスクリプション代などいろいろとあるんですが、今回は純粋に現地での生活に発生した出費のみをまとめています。またチップは計上していません。円のレートは1月6日時点のものです。というわけで1ヶ月の生活費合計は31,538ペソ、71,302円でした。今回は台風で停電した影響で自炊が減って食費がややかさんでいたり、一方で電気代が安くなったりしています。イレギュラー要素はいろいろとありますが、それでもだいたい毎月これくらいの生活費になっているんじゃないかなと思います。仮に3食しっかり食べてお酒もたしなむとしても、私の感覚としては月10万ぐらいの出費で収まる気がします。あくまで一つの事例ではありますが、海外生活のシミュレーションをする際に何かの参考になれば嬉しいです。ダイヤル11、次回はフィリピンの田舎町に突如現れるなんとギリシャ、そしてスペイン。フィリピンにいながらヨーロッパの気分を味わえるとっておきのチルスポットを紹介します。お楽しみに。